はい、皆さんこんにちは。みゆちゃん、はい、どうもラジオマンジャックです。はい、どうも。はい、今日のラジオマンジャックはね、はい、正直言ってね、ちょっとネタがね、抽象的なんだ。みゆちゃんが生まれた時代と、やなもんが生まれた時代ね、やなもんって神田さん、チャーリーさんが生まれた時代ね、昭和30年代、40年代を振り返ってみようよ。懐かしいね、どんな時代だったってことを考えて、みゆちゃんの先ね、30年代ってさ、相当古いんだ。てか俺が生まれた時ってさ、戦争終わって10年なんだ。みゆちゃんが生まれて25年ぐらいだった。時代が違うんだよね。だからそういうことで、その時代を振り返った上で今の日本を考えるっていうことで、面白おかしいバラエティとしてやりましょう。昭和30年代、40年代ね、果たしてどんな時代だったかっていうことでみゆちゃんと話したいと思います。よろしいですか。思い出してね、そういうことで一回いきましょう。それでは、昭和30年代、40年代ラジオ版。でもね、東京の文化で進んでて、うん、はいはい、でうち神奈川県の田舎だから10年遅れて入ってくるから、うん、ちょうどいいぐらいなんじゃないかと。いやでもさ、で、ね、世の中って違う方に住んでんじゃん。だって俺が生まれたのはオリンピック前でしょ、見えたらオリンピック後じゃん、うん、だってエキスポ前でエキスポの後でしょ、うん、それを考えた時今の話が、ね、全然違うと思うよ。だって俺が生まれた時東京では立ってないんだから、うん、でおばあちゃんに抱かれて、それでさ、あの日本一のね、あのまあ三丁目の日の全く一緒で、うん、あれ日本一のね、鉄塔になるんだよ。あの当時タワーなんだよ、鉄塔だよ、電波鉄塔になるんだよ。電波鉄塔っていう風景がさ、うん、そうで意味わかんなかったのかもしれないけど、俺は深く受け止めた、はあ、ね、2歳の当時の柳田、ジュニアというか柳田幼年というか柳田ベビーはそうだったんだ、うん、俺はあの小さい頃から記憶があって、すごく結構頭のいい子だったっていう風に、あのというかその土地だけじゃないから、要するにその地区だけじゃないところまで頭いいというふうに言われてたんで、あの反応良かったんだ。噂の人なんだな。いや噂の人って、だって勝手にさ、あの3歳くらいの時にさ、もう都電に乗っちゃっておばあちゃんとこまで一人で行っちゃったっていうのが有名な武勇伝でしょ。だから昭和30年代の前半って、俺が生まれた頃っていうのは、あの俺は昭和30年生まれなんだけど、一番すごかったってのは全部ね、路面電車ってのがあったんだよ。都電だけじゃないんだよ、うん、都電っていうのはあの地面に電車があって、もうそれがね、うん、交差点のようにいっぱい、どこもかしくもバスじゃなくて都電だったの。へえ。一般のバスはあんまりなくて、トロリーバスってのがあったの。あ、じゃあ全部電気で走る電車。そうそう、トロリーバスの上にパンタグラフってのがあって、今の電車、うん、今じゃないか、昔の電車と同じように上から電源取って走ってたの。へえ。だそういうようなのがあったのが時代なんだよね。でも昔さ、うん、なんか渋谷のさ、モノレールじゃなくて、あったよ、モノレールって言うよね。あったあったあった、うん、それ知らないんだけど、俺も実際にはその時渋谷のモノレール乗ってないんだけど、うん、あったって噂を聞いて。そうなんだよ。だから全然ね、あの今と違う環境の中で発展をしてたの。なんかいいよね。昭和20年代から30年代ってね、実はね、とんでもない別のね、あの発展してたんだよね。なんかいい感じのね。そう、街中はね、あの要するにね、あの土地ごとにもう全部仲が良くて、うん、だから俺たちの町内会ぐらい、まあ、ぐらいがまとまってたのかな。だから熊さん、ハッツさんってのがいたの。あ、なんかドラマに出てきたな。ね、どこの町にも熊さんとハッツさんはいたんだよ。八百屋のハッツさんとね、大工の熊さんとか。なんて名前なんだろうね。八五郎とか。八五郎、まあそうね、みんなね、名前はそれぐらいのいい加減なもんだったんだよ。熊五郎とか、うん、まあだからそれがね、実際に当たり前にあって、大工のね、熊さんと八百屋の八さんがあって、まあそんなもんだったんだよね。なんか寅さんを見てるような。いや、まあまさに寅さんよりももっと古い時代だから。それであの要する朝になるとね、納豆売りが来たり、金魚売りが来たり、夏はね、納豆売りに来るの。納豆売りだからさ、納豆、納豆っていうふうに言ってくるの。あとね、竿竹屋さん。どうやって納豆を売るの。いや普通に背中に天秤っていうのがあってさ、うん、変なの背負って、それで納豆を売りに行くんだよ。じゃあくださいって言ったら、それを納豆くださいって、いいよって言って、そうすると納豆ちゃんと、あのなんだろうさ、藁に巻いたような納豆を売ってくれたの。あ、じゃあちゃんと一個一個梱包されてるやつを、うん、だからね、そもそもお店に行って買うっていうのがなくて、売り子が来て、あ、ね、あのみんなね、の軒先に出てきて、豆腐ってふえふえピーピーって吹いて、そうそう、豆腐屋さんが来たから、夕焼けがあったから豆腐を買おう。楽しい、賑やかくていいね。みんなそうだったの。氷も売りに来たし、金魚も売り。じゃあなんで金魚売りに来た。タイミング逃すとやばいね。金魚食うのかよってくらい。本当 ね。そう、あのお店もあったことがあったんだけど、うん、基本的にはあの、ね、買いに来たんで、みんなそれがね、俺たちの時代だったの。楽しいね。駄菓子屋があって、何があってって ね、もうみんな、うん、うちの目の前が駄菓子屋だったの。要するにあの我が家ね、柳田家を思い浮かべるときに一番簡単なのは、三丁目の夕日を浮かべてください。一の時のまさにあれだから、
まさに1の時のあれが、スズラン柳岳だったんだよ。ただそこで違うのは、映画と違うのはおじいちゃんとおばあちゃんがいたってこと、あとおばさんがいたことね。そんなような暮らしだったんだよ、昭和30年は。で都電でね乗っていろんなとこ行っちゃったりなんかしてて、あれはもう映画のままが俺ですから。ということで、ミュウちゃんの40年代はどうなの？40年半ば、半ばだね、46年だもんね。あ、年齢いっちゃったよ、まあいやな、うん。でもね、私の頃もあのほら、まあ普通のね、乗用車乗車で四輪なんだけど、うん、友達のうちで三輪車乗ってる。ああ、オート三輪ね。普通にうちもあったよ。普通にうちもあった。ええー、とか思って、変わった車だなと思って、うん。だからテレビでさ、やっぱりさ、少年ジェットとか、黄金バットやったじゃん。それとか、そうする、黄金バットじゃない、少年ジェット、黄金バットなんかやってないよ。あと、あと月光仮面やったの。そうすると、少年ジェットが乗ってるのは、スクーター、ラビット号だし。大体がそのオート三輪が当たり前だったね。私、三輪車で一台だけしか見たことなかったね。あとは他はもう普通の車だったから、うん、いや40年代ってもう今大昔だよ、はっきり言って。まあね、うん、すげえ大昔になっちゃったんだよ。まあミュウちゃんの時代ってのはさ、高度成長に始まった頃で、はっきり言ってさ、要するにあのオリンピックもあって何もあってさ、日本が豊かになったけど、俺たち豊かなクソもないから、うん、考えてない。戦争が終わって、要するにようやく日本が自立した頃でしょ、うん、やっぱそんな時代があったんだよね、うんうん、で今の人たちっていうのはそういうことを経験してないから、いいとか悪いじゃなくて、わからないなって気がする。あ、恵まれすぎてる。まあ恵まれてるよね、実際ね、うん、俺だってやっぱりさ、戦争が終わった後だから、終わって10年でしょ。10年ってさ、でも全然民主党政権がいつだったか考えたらさ、ちょっと前じゃねえか。あ、そう、大したことないんだよ、大変なんだよ、うん、はっきり言ってさ、戦争がどうだったかって時に、親父たちが言ったのは負けたんだから仕方がない。だけど自分たちの意思は間違ってなかったって言ってたね。だから少年雑誌、ま、例えばさ、サンデーマガジンとかさ、ああいうようなあの雑誌でさえも戦争を賛美する記事が多かった、うんうん、だから戦争って中であって軍隊こんだけすごいんだみたいな、あれって何なんだろう、いいね、今なんでないんだろう、そういう時代、うん、いいな。そう、ゼロ戦はかっこよかったんだよ、かっこいいよ、うん、やっぱりね、そういうなんていうの、男の子たちがそういうのに憧れるって図はね、うん、やっぱり普通の自然なことだと思って、今だったら社会問題になってる。民主党かなんかがさ、今のね教育は自民党が悪いんだって、子供が戦争ごっこやってるって、俺たち普通に戦争ごっこやってる、うん、だってね、どこの国だってやると思うよ。でもね、その当時のさ、ボーギルトインフォメーションプログラムにあったように、必ず戦争するときに悪い軍隊になるのはロシアとドイツなんだよ。あ、なるほど。そう、俺アメリカ、俺日本ね、みんな全然違って、イタリア問題外で、イタリアっていじめられっ子の一つだから、あ、なるほど。ドイツとあのロシアが、ね、ソ連が敵だったな。存在感のある、そうそう、ああいうとこあたりがね、やっぱりどうなのかなと思ったね、うんうん、でもやっぱりさ、子供の頃からさ、男の子と女の子って遊び方が違うっていうか、うん、やっぱり2歳ぐらいの子でも全然遊び方が違って、違ったね、本能だと思うんね、うん、そうそう、でやっぱり男の子って戦う本能っていうのがあるから、うん、戦争ごっこは当然だと思うのよ。昔ね、共産党の女の子と話した時、うん、ウィザードインでね、あったんで、うん、戦争どう思うんだって言ったから、俺は簡単で、次は負けないぞ、戦争を肯定するのかって、肯定じゃない、次戦ったら負けないって言ってるだけだ、うん、要するに俺たちが言ってることは、戦争がいいとか悪いって、戦争は戦争なんだよ、うん、もうしょうがないんだよ、戦争ってある。だってさ、うん、やっぱ男の子でそういう本能を持って生まれて生きてるんだわけだから、それを制御するのがおかしいというか、俺が中枢に入って指揮取ったら戦争は負けなかった、それだけのこと、うん、あの要するに歴史を知ろうと知る前と、どうやって戦ったらいいかってことをさ、日本はそういうことを知らなすぎたんだよ、うんうん、レーダーである部分もね、うん、まあそう考えちゃうとさ、戦争とかいろんなことを考えたときに、うん、やっぱり昔昭和30年これ何の話だったか忘れちゃったけど、うん、ね、やっぱりそう考えたどういう時代だったかな、そう30年代40年代どこだったかだよ、うんうん、ね、俺たちは30年代にあの生まれた人間だから、うん、ね、20年代の人間と10年代とか戦前の人間たちが、戦前の人間は根性がある、そうだね、はっきり言って根性があった、戦前はね、だから戦後ね、クソみたいな段階が生まれちゃって、段階のくだらないおじさんたち、ごめんね、おじさん、くだらないおじさんたちが生まれておかしくなったんであって、俺たちはあの親父が戦争の世代の人間だから、うん、DNA を受け継ぎたいねと、うん、戦争を否定しません、次負けない、うん、あのほらインタビューとかでさ、うん、戦争に行ってきたおじいさんとかでさ、
インタビューで出るときさ、シャキッとしてかっこいいよね。違いすぎるよね。だから背筋が伸びてて、戦争を俺は否定しません。だからそういうことがあったって事実はもう受けなきゃいけないことだからね。あと戦ってくれなかったら今頃日本で暴徒になって、しない方法じゃないだけじゃなくてした方法も考える。ちょっとこれ時間経っちゃったよ、ね、早いね。はい、また来週だな。はい、さよならです。どうもありがとう。戦争この番組はあなたの街のエンターテインメント、ウィザードインがお送りしました。